ロシアンレッド、1985年代は、スペインのフォークソングシンガーソングライター。スペインのマドリード出身。2008年にファーストアルバム、I Love Your Glasses をリリース。このアルバムが、スペインのゴールドディスクを受賞した。音楽活動のほか、CM やファッション誌などへの起用もされ、スペインでは知られているアーティストの一人である。2011年12月に、 日本を含むアジア圏でもデビューを果たすなど、海外での活動も積極的に行っている。ロシアンレッドというのは本名ではなくソロ活動におけるステージネームである。彼女自身の好きな口紅にロシアンレッドというカラーがあり、そこからロシアンレッドと名付けたことに由来する。スペインではその歌い方等からスペインのファイストとして知られている。 スペイン人ではあるが英語歌詞の音楽を幼い頃から聴いていたため自身の歌詞は英語で書く。ABCDEFG ソニーミュージックエンタテインメントプロフィールソニーミュージックマイナス2013年10月24日閲覧 ABC ロシアンレッド楽曲には実在男性がずらりロシアンレッドバークス音楽ニュースジャパンミュージックネットワーク 2015年12月4日閲覧。ロシアンレッドバイオグラフィー・アルミュージック。オールミュージック。2015年6月24日閲覧。スペインの歌姫、ロシアンレッド。真実の愛を探し求めた、セカンドアルバム、タワーレコード・オンライン。タワーレコード。2015年12月4日閲覧。ABC、ロシアンレッド。3年ぶりのアルバムを引っ提げ来日。 セディジャーネルニュース、音楽出版社、2015年12月4日閲覧。シンガーロシアンレットカミングツー香港サウス、チャイナモーニングポスト、サウス、チャイナモーニングポスト、2015年12月4日、閲覧。ありがとうございます。